いただきます。いただきます。やっぱ中華にはルービーだね。本当はビールじゃなくて紹興酒が飲みたかったんじゃねえのか。中国人がみんな紹興酒ばかり飲んでると思うと大間違いだよ。地域によっては紹興酒は料理酒みたいな扱いで全然飲まなかったりするしね。へえ、そうだったのか。まあ考えてみりゃ確かに日本人だってみんながみんな日本酒を飲むわけじゃねえしな。そういうこと。それに市民権を得てるのは断然ビールだね。さすがビール、どこの国でも人気だな。それじゃ人気者のビールで乾杯といこうか。ちなみに中国じゃ乾杯って言うんだよ。なんだか日本の乾杯に似てるな。乾杯。乾杯。ごちそうさまでした。